こんにちは、パーカッションの高文です。この動画では、古今東西の偉大なパーカッショニストたちが演奏したフレーズを解析してコピーするフレーズ分析やっていきたいと思います。今回フレーズ分析するのは、この方、ミゲル・アンガー・ディアスです。ミゲル・アンガー・ディアス、通称アンガーは、キューバのパーカッショニスト、コンガプレイヤーで、もう残念ながら若くして亡くなってしまったんですけれども、存命中は数々のバンドのライブやレコーディングに参加していました。アンガーの名前は知らない人でも参加していたバンドはどっかで聞いたことがあるんじゃないかなと思います。例えばアフロキューバンオールスターズとか、映画にもなりましたブエナビスタソシアルクラブとか、キューバの超絶技巧集団イラケレなどですね。まあ、つまり本当にキューバの第一線のバンドのファーストコールプレイヤーだということです。それで今回フレーズ分析をするのが、アンガーのソロやセッションを収録したアンガーマニアっていう DVD があるんですけれども、この中から、ああ、アンガーっぽいなっていうフレーズを選んでみましたので、聞いてみてください。はい、どうでしょうか？わかりましたでしょうか？まあ、これ一発で聞き取れたら本当にすごいですね。僕の聞いた感想としては、なんとなく三連っぽいなっていうのと、なんとなく割り切れないフレーズが入ってるなっていう、感じでした。それではちょっとゆっくり再生してみましょうか。どうぞ。はい、ではこのフレーズ分析やっていきましょう。前知識として知っておきたいのは、アンガーって結構ですね、細かい3連符タカタタっていうようなのをですね、結構フレーズの随所に入れてくるんですね。みたいな、このタカタタっていうのがですね、結構入っているんですけども、実はこれ僕ももろ影響を受けてて、結構どこでも3連符入れたくなっちゃう系パーカッショニストなんですけども、今回のフレーズにもですね、ご多分に漏れずこの3連が入っています。はい、僕が撮りました。一応こんな感じになりました。この譜面は後でツイッターとかに載せておきますので、よかったら見てください。終始 2-3 クラーベのチャチャチャのリズムの中でソロっぽいフレーズを叩いています。で、今回も書き方はですね、一応 1 and 2 and t and 4 and でワンクラーベが4拍1小節です。で、まあ、2クラーベ分のフレーズで、最初からいきますと、最初はまあパターンっぽいフレーズを叩いていって、スリーサイドのちょうど後半から、このソロっぽいフレーズが始まっていって、まあ、次のスリーサイドを目いっぱいやって、次のツーサイドの頭と、スラップで解決するといったフレーズです。で、このちょっと派手な難しそうなところがですね、一応分解すると 1.5 拍の、まあ、半端なフレーズ、 1.5 拍フレーズを3回やって、最後 0.5 拍の、半拍6連符で解決するといったフレーズなんですけれども、一応ここから歌うと、タタタタッタカタタタタタタッタカタタタタタタッタカタタタカタタカタというような感じです。で、僕がアンガー好きなところはですね、めちゃくちゃ手順が合理的なんですよね。こんだけまあ込み入ってるんですけども、これ全部右左右左のオルタネイトで、完結します。で、細かく見ていくと、このまず、3連符ですね。ふっかっか。最初、モフで入ります。モフ、スラップ、スラップ。ふっかっか、カッタカタ。これがさっき言った細かい3連符。んかかかったかた。んかかかったかた。ですね。で、この細かい3連符も、厳密にやると、最初の方はちょっとモフっぽい感じで、ちょっとクレッシェンドするような感じです。後で演奏しますね。で、次これ、うっかっていう、3連符なんですけども、このニョロニョロがついてるのはですね、若干ニュアンスとしてなまっています。うっかっていうよりかは、うっかっみたいな、タッタタとタタタの、中間みたいな、うんかふみたいな、タタタタタカタ、うんかふ、タタタタタカタ、うんかふっていう感じですね。で、これがまあ、続いて後半は、スラップだけになりますね。で、最後6連符は普通にオープンの6連符と。ではゆっくりやってみます。最初の方は普通のパターンで、
できたら、例の3連携のフレーズ。カカカッタカタ。で、次が例のちょっとだけなまる。タタ。ですね。このフレーズだけ連続してやると、で、これを3回やって最後に6連符です。で、これで解決ですね。めちゃくちゃむずい。それではちょっと頑張って叩いてみますので、弾いてみてください。はい、いかがでしょうか。ミゲル・アンガーデースのフレーズ分析でした。これやってもらったらわかるんですけども、最後のですね、6連符をはめるのがすっごい難しいです。今まで違うグリッドで叩いてたところをですね、急に6連ねじ込むので、すごい苦戦しました。あとこれはおまけなんですけれども、アンガーっぽい細かい3連符を入れる練習をするときに、まあ僕がやっている方法はですね、アクセント移動。アクセント移動の練習をするときに、アクセントの直前にオルタネイトで細かい3連を入れるっていう方法です。ちょっとやってみますと、みたいな感じでやるとですね、もうどこでも3連を入れられるようになりますので、よかったらお試しください。はい、こんな感じで、このチャンネルではパーカッションのレッスンや情報発信などいろいろやっておりますので、パーカッション興味あるよという方はぜひぜひチャンネル登録をよろしくお願いします。それでは、また。